はい、こんにちは。スタジオバリアウイルスです。前々回と、2回にわたってソイルを3種類パルダリウムに臨床として使用した場合、不倫植物がどのように成長するのか検証を開始しました。そして今日でちょうど1ヶ月が経ちましたので、結果を発表したいと思います。それでは早速いってみましょう。レッツゴー。今日で30日が経ちました。ちょっと様子を見てみましょう。まずね、この赤玉土使ったやつですね。差し干したベゴニアが溶けてますね。溶けてるというか、腐ってる。で、ニューラージがあんまり育ってないですね。これ、苔はいい感じに育ってるんですけど。ということで、このベゴニアはもうちょっと枯れちゃったんで、これは取り除きたいと思います。もう葉っぱ取れてますね。こんな感じで枯れちゃってます。これを抜いてみたんですけど、発根はしてたみたいですね。ただ茎がもう腐ってるって感じです。こう黒くなって途中で腐ったって感じですかね。このツヤといいますか、葉っぱのツヤもちょっと悪いのかな。さあ次、これね、これ一応ね、置いてる場所によってもその環境変わったりするかもしれないんで、置いてる場所を変えてました。さあ次、プラチナソイルですね。これもベゴニア、葉っぱの方が枯れてますね。ただ元の茎の方は残ってるみたいです。もうドロドロっす。でね、もう処分します。傭兵もボロボロですね。傭兵もボロボロなので処分します。茎の本体の方ですね。本体の方はシンバが展開してるんで生きてると思います。あと、ニューラージですね。ニューラージもいい感じに育ってますね。勢いよく横に伸びてます。ニューラージね、いい感じに成長してます。さて次、アクアテイラーズの育つソイルですね。最初は水をあんまり吸収してる感じはなかったっていう。これは、今もなんかあんまりそんな水を吸収してる感じはないですね。土の表面がちょっと乾いてる感じもしますね。これ逆にいいのかなっていうのが、ほらベゴニア全く枯れておりません。刺してた葉っぱもそのまま生きております。ニューラージは、プラチナソイルほどではないですね。一応育ってはいます。苔もね、いい感じに育ってます。やっぱり土の表面乾いてる感じはあるな。若干湿ってるっていう感じ。でも葉っぱも大きい、もう新しいこのね、液画が展開して、こういうふうに大きな葉っぱが展開してますね。もうすでに、1ヶ月。総合的に見た感じで言うと、これ一番いいかな。育つソイル。ということで、3つの土1ヶ月が過ぎました。あれからまた2日ほど経ってるんですけど、3日ぐらいかな。一番顕著に反応が現れたのがベゴニアでしたね。赤玉土のベゴニアは溶けました。完全に。プラチナソイルのベゴニアはちょっとだけ残ってはいるんですけど、おそらくもう溶けてますね。先っちょだけちょっと残ってるんですけど、もう取れちゃってるんですよね、これ。もう取れてますね。完全に死んでます。枯れました。で、こっちの育つソイル、いい感じに大きくなってもうガラスに当たってます。で、ホマロメナの葉っぱの数見てみましょうか。まずは赤玉土
下にもあるんですよ。あれね、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11枚。もう1個ありました。で、次。プラチナソイル。枯れてるのが1枚ありますね。合わせて1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12枚ですね。はい、次。育つソイル。分かりにくいな。この下はないのか。ないな。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、10枚ですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。これが一番少ない。ホマロメナの葉っぱの数は育つソイルが一番少ない。あとは葉の健康具合。健康的なのはこれですね。育つソイルですね。赤玉土なんかはちょっと下葉がこう傷んできて、これなんかもう色が抜けてますね。これもちょっと抜けつつあるって感じ。健康的なので言うと12345枚なんですよね、これ。でこっちで言うと2枚下でもう枯れかけてるのと、こっちもですね345、もうほとんどもう傷んできてはいます。1234566ですね、健康的な葉っぱは。で次、育つソイル。これはね、下はもう綺麗なんですよね、まだ。これ全部問題ないです。栄養が抜けてるように見える葉っぱはありません。はい。ニューラージの成長具合なんですけど、見た感じ一番育ってるのはプラチナソイルかな。で次がこの育つソイルですね。この辺りも結構成長してきてますね。あとはこの辺に成長してきます。ウィローモスも結構成長してますね。ウィローモスはどれも変わらない感じですね。だからニューラージで言うとプラチナソイルが一番成長してて、次が育つソイル、一番成長してないのが、赤玉土でしたという結果になりました。で総合するとやっぱりこれが育つソイルが一番いいかなっていう、感じはしますね。最初水が染み込んでない感じがあったんで心配だったんですけど、すごいいい感じにちゃんと湿ってますね。上から見るとその乾いてるようにも見えるんですけど、いい感じに湿ってるって感じです。こっち結構濡れてる感じが表面までするんですけど、こっちはなんか見た感じが半乾きのような感じがずっと続いて維持できてるっていう感じですね。はい、これが育つソイルですね。表面がいい感じに潤っている、いい感じに湿っているって感じですね。はい、プラチナソイル、これは結構濡れてる感じがありますね、表面まで。ホマロメナはこれが一番ね枚数、葉っぱの枚数多いですけど、こう下葉が枯れてきてるんでね、やっぱり潤いすぎなのかな、根っこにダメージがあるのかな。赤玉土、これなんかももう表面完全に湿ってる、濡れてる感じはありますね。栄養がないからニューラージがあんまり育ってないのかな。ただコンパクトには育ってる感じはしますね。このプラチナソイルめっちゃでかくなってるんですよね。このニューラージが成長するのは早いですけど、広がり方がすごい雑というか、一気に外まで来てるっていう感じですね。栄養の少ないのはこういうふうに細かくコンパクトに育つ感じ。育つソイルもいい感じ。赤玉土とプラチナソイルのちょうど間ぐらいって感じですね。赤玉土、空気の層、これ結構ね粉塵のせいで横が結構汚れてるような感じでベタっとしてる感じになってるんですね。これがね粉塵のせいやと思うんですけどね、砂っぽい感じがあると思うんですけど、これふるいにかけずにやるとこうなるんですよ。赤玉土って形がいびつで角が結構あるんで、こういう風に詰まるんですよ。丸だとちゃんと隙間、丸と丸がぶつかって隙間ができるんですけど、四角に近いのでこういう風に詰まってるように見えますね。隙間があんまりないような感じです。はい。これが、プラチナソイルですね。丸っちゃ丸なんですけど、ただやっぱりこういう風に濡れてる感じがすごくするんですね。横から見てると隙間も水でところどころ埋まってしまってるという感じ。
濡れてる感じはやっぱりありますね。ちょっと潤ってる感じやから根っこが傷んできたのかもしれないです。はい、次。はい、これが育つソイルですね。綺麗な丸ですね。やっぱりなんか違いますね。硬そう、ソイルが。硬いイメージがあります。しっかり丸くて、そんで硬いイメージ。で、光沢感がすごくありますね。水分量もこの間に少ない感じ。隙間がある、空気の層があるって感じです。いい感じに湿ってるって感じですね。この空気の層がいいんでしょうね、きっと。植物は根っこで呼吸もするんで、こういう隙間がちゃんとあった方がいいんでしょうね。ということで、3つのソイル検証をしました。総合すると、はい、育つソイル、僕はこれがいいとは思ってませんでした、あんまり。はい、僕はアクアテイラーズさんよく行くからってなんかアクアテイラーズビーチしてるみたいになっちゃうんですけど、ここはねもうそういうの関係なしにリアルに僕はこの結果見て、今回のソイルを使った検証実験、この育つソイルが、一番総合的にいいんじゃないかなっていう感じはしました。はい、ということで検証終わりました。これなかなか優秀っていうことが分かりました。はい、今度アクアテイラーズさんに謝ってきます。なかなかやりますねっつって、素晴らしいソイル作ってくれてありがとうって言っておきます。これすごいですね。その一粒一粒が丸い、すごく丸い、で硬いイメージがある。丸くて硬いイメージがあります。はい、取れるかな。無理やな。これで取れる。これ丸くて硬い、綺麗な球体がしてますね。なので丸と丸の頂点でくっつくんで空間ができるんですよ。で球体、真円に近いほど均一に並びやすいんですよ。四角になってくるとこう隙間も少ないし、重なってるところがあったりこう斜めになったりして綺麗に並ばなくなるんですね。なので球体、できるだけ真円に近い球体の方がいいと思うんですよ。そしてこのソイルは多分硬いのでゆっくり染み込んでいくんですよ、水が。で一回染み込んだら出ていくのもおそらくゆっくりなんですよ。で一回染み込むと出ていきにくいんで空気の層ができるんですよ。その空気の層があるから根っこが呼吸できるんですよね。土の中の通気もいいってことなんで、おそらく根にとってはすごくいいと思うんですよね。はい、なのであんなに成長が良かったんじゃないかなって思いますね。一回やっただけでそれが絶対かって言われるとそうではないと思うんですよ。実証実験っていうのは何回も繰り返さないと、立証はできないと思うんですけど、今回の検証の結果からするとアクアテイラーズの育つソイルがパルダリウムに一番向いているのではないかと思われるという結果が出ました。ということで今日はここまでにしたいと思います。皆さんご視聴ありがとうございました。それではさようなら。